宗教的な信仰と科学の進化論。多くの人にとってこの2つって対立するものですよね。この問いってどっちかを選んでもう片方を捨てなきゃいけないっていう難しい選択を迫るんです。そう、昔から信仰か科学かっていう2つに1つの問題として語られてきました。でも、もしこれが間違った問いだとしたら、トルコの学者イスラムオールはこれは誤解だと主張します。彼は進化をスンネトゥルラーと捉え直します。これは神が定めた自然界の法則の一つという考え方です。つまり進化は信じる対象じゃなくて科学が研究するテーマなんだということです。この考え方の核にあるのは自然そのものも神からのメッセージだという視点です。だから矛盾するはずがないと。でも、じゃあ、クンファイヤ君はどうなるのって思いますよね。一瞬で世界ができたっていうあの言葉です。イスラムオールは、あれは誤訳なんだと言います。一瞬の出来事じゃなくて、プロセスが始まるという意味だと。もう一つ、よく対立点になるのが、イブはアダムの肋骨から作られたという話です。でも、彼に言わせれば、この話はクルアンにはない。元は別の文化から入ってきたものだと。それがイスライヤート。他の伝統からイスラーム文化に吸収された物語のことなんです。一方、科学が示すのは、現代人が登場するよりずっと前の壮大な人類の歴史です。そこでイスラムオールは区別します。生物としてのベシェルと意識を持つインサンです。インサンへの変化は、この霊の息吹き、つまりいくつかの特別な資質が与えられたことで起きたと考えます。この見方だと、アダムは生物学的な最初の一人じゃなく、道徳的な責任を負った最初の存在となります。この第三の道は、トルコの宗教界や学術界にかなり大きな影響を与えているんです。彼によれば、本当の問題はこの議論そのもの。進化を受け入れたら信仰が消える。そう思わせることが罠だったと。ということは、大事なのは答えじゃなくて、この対立の本質は何かっていう新しい問いを持つことなのかもしれませんね。